アサヒビールは主力のスーパードライよりも50円ほど高いプレミアムビールアサヒ食祭を11日から全国のコンビニで発売します。缶の蓋を開けるだけで生ビールのような泡が立つ生ジョッキ缶を採用しました。10月の酒税改正ではビールの税率は350ml缶1本あたり6円余り引き下げられます。ビールの需要拡大が見込まれる中、サントリーも4月に定番ビールブランドを立ち上げました。各社ともビール回帰の動きをにらみ、ビールの販売を強化すると見られています。